六教人の皆さん、お揃いですね。今日はちょっとした問題が起きまして。なんだよ、問題ってのは。俺は忙しいんだよ、さっさとしてくれよ。我也很忙啊，吵死。メンバーが札にパクられたとか、どうせそんな話だろ。おいおい、そんな理由で集めてたとしたらぶっ飛ばすぞ、孔明。女王の件だな。え、なぜそれを。お前が独断で。要は按照惯例应该有七人嘛，就跟四天王一定会有第五人一样吗？何勝手なことやってんだ。岡田は女王をほっとけと言ったはずだ。看你，你有什么长发，超级不适合你。まあまあまあ、別にいいんじゃねえか。他的泪沟也太明显了吧？それなりの代償が付きもんだ。哎，穿这样感觉牛郎，可是他脸非常的不适合。例外じゃねえ。ジャスティスは一応巨大組織だ。締めるとこは真的六狂人有七个人。まあ確かにな。で、ちょっとした問題が起きたってのはなんだ。結論から言うと、ジョーがうちが送り込んだ部隊を返り討ちにしました。何？ジョーはうちを抜けた後、故郷を戻ったんですが。どうもそこで地元の仲間たちがジョーの助けに入ったようで。ちょっとした問題じゃないな、孔明。孔明の心腹不算。大失態だ。ジャスティスの看板に泥を塗りやがってよ。申し訳ない。矢野。あ？これは軍資金だ。すまないが、尾道へ行ってくれ。なんだよ、また俺か。まあいいけどよ。その代わり。余った金は俺の財布に入れさせてもらうからな。勝手にしろ。ただし、六教人として当然失敗は許されない。我也想要。干做这种白痴的动作就可以拿钱出来，太爽了吧？しくじったら。傻眼。帰ってくる席なんかねえぞ。太白痴了吧？这个。ジャスティスのルールだろ。人体印钞机。うるせえな。所以那些假钞啊。失敗すんなよ、バカ野郎。さーて、じゃあ荷造りでもするかね。旅行ガイドも買っとくか。やってくれたな、ジョー。他其实叫 Joe 吧 ，J-O-E Joe。他是百鸟力士，人家百鸟力士至少有拿出来撒，他直接就有嘞，好好哦。超表面接，让他们接。啊，ジャスティスはきっと六教人を俺たちの元に仕向けてくるに違いない。真的，做那么羞耻的动作，拿钱就好，我也要。うちもそれなりの人数を集めて、而且看起来挺多的。必要がある。那如果做一次只喷100台币，我也做，好不好？ジャスティスよりでかいチームにしましょう。多做几次，做个100次，你就多少钱，对不对？一万。じゃあ誰が？キリュウさん。俺たちのリーダーになってもらえないか。同声表示告我律师了。ああ、ジャスティスはでかいチームだ。対抗するにはうちもでかい組織にする必要がある。だが、什么俺は管理とか人を束ねるとかが大の苦手でね。そんな俺が少なくとも今の俺が上に立ってもチームはまとまらないと思う。真的，做三百次就一个月薪水，而且感觉好像还可以顺便健身，有没有？然后都不会变胖了，因为想要越多钱就一直做。你看还有做到运动。但是我には他にやることがある。俺男としてけじめをつけたいんだ。それにあいつの岡田の目を覚まさせたい。あいつは俺の大切な親友なんだ。大切な親友。道を外しまったあいつを放っておけないんだよ。道を外した親友か。分かったよ。協力してやる。だから頭を上げろ。桐生さん、ありがとう。原来是真岛的拍手。よろしくお願いします。あ、ところでチーム名は何にしましょうかね。ジャスティスみたいな英語っぽいのがいいですかね。チーム名？还要取名字。チームを作るんだから、まずはチーム名を決めるのが普通でしょ。通了，谢谢支持。感じがいいっすね。ジャスティスみたいな英語っぽいのがいいですかね。最中二了。そうだな。いや、そこはリーダーに決めてもらおう。俺が？
哎，キリュウさんがリーダーだから、それがわかる。乔欣叫做判官阿姨哦。頭文字の K を取って K2016とか、キリュウ維新軍。ちょっと古臭いな。俺の名前が入ってる。想干嘛？末日狂杀队太烂了。同生会。なんてどうだ。気流会？点点点点点。なんだなんだ。組織といったら大体組とか会とかだろう。まあまあそりゃそうっすけど、なんかヤクザみたいだな。いやいいんじゃないか。リーダーが決めたことだ。気流会をここに結成しましょう。絶対にジャスティスを倒す。好烂哦，叫什么重生会啊？俺たちのホームである尾道や仲間たちを守って。跟孙中山一样不会取名。岡田の目を覚まさせる。さあ、やってやるぜ。18岁跟20岁出20出头代沟在此，5岁就一个代沟，好不好？で、リーダーになるのは分かった。说好用英文取名呢？具体的に俺は何をすればいいんだ？キリュウさんにはこの前の時みたいに戦いの時に采配を振るってほしいんです。それと気流会をうまくまとめてほしい。うまくまとめ。还好不是叫秦浪。はい。今はまだそんなにメンバーいないけど、これからどんどん増えていくと思います。そうなるとただでさえ若い連中の寄せ集めだし、統率が。七八七六三。刚刚就有一个七八七六三。年の子を生かしていい感じにチームを組織としてまとめてほしいんだ。おいおい。丸投げもいいとこだな。想要ニシキ来个大复活。所属していた組織と似た感じの構成になっちまうぞ。それでもいいのか？ええ、何でもいいっすよ。っていうか、キリュウさん、どんな会社に勤めてたんすか？有啊、房地产啊。我做过房地产。それは企業秘密だ。ほう。まあいいや。え、吉他有什么特殊的那个吗？キリュウさんの会社風にお願いします。出撃やチームの編成をしたいときには。俺に声をかけた。但好像没有特别。キリュウさん、この前は助けていただいてありがとうございました。気にするな。無事でよかったな。はい。うちの兄たちが無理やり巻き込んでしまったみたいで、すみません。ああ、まあ仕方ない。引き受けちまった以上。妹妹又很漂亮吗？我想要，我想要爱心呢。若い連中のチーム束ねるなんて初めてだからな。まずは仲間をどう増やすか。ああ、それならマスターが詳しいかも。マスターは昔ワルだった時に、三小老板也在混。我以为是园长类型。経験者か。ね、マスター。幸子。お前まで人聞きの悪いことを営業妨害で訴えるぞ。営業妨害。キリュウさんはチームに仲間を増やしたいけどどうしたらいいかって。仲間？そんなの簡単よ。原来是以拳会友啊。殴っちまえばいいんだ。殴る。以拳相交。この辺には生きがっている若い連中ってのがちらほらいるんですよ。田舎の悪いところでね。ウニ坊主。そいつらは自分が最強だと思い、新海方族強いやつと戦いたがってる。だからキリュウさんがバーンとそいつら叩き落とし、強さを示せばきっとホイホイついてきますよ。え、それはちょっと言わすぎるんじゃ。キリュウさん、チャンク还有头发。喧嘩、虽然他很喜欢把他人物弄没有头发。ある程度喧嘩慣れしてれば戦わなくても。原来只有墨镜啊！你这不是跟辛巴差不多吗？連中であんたを見て。一看到你，绝对是哥哥手痒难耐。自分で也太假了吧，手痒难耐。そうですって。現に俺も。连我现在都有点痒。マスター、やめてくださいよ。冗談だって。まあ試してみるといいですよ。街をぶらついてりゃ出くわすと思いますから。わかった。伟道街头存在一个渴望干架对手的强者，只要上前攀谈即可向其挑战，试着击破他们吧。若能战胜对方，他们应该会尊敬同生的强悍，加入成为同生会的成员。请积极与强者对战，以收集成员，努力壮大同生会吧。
那我找得到真岛打架吗？哦，好哦，把东西给我捡啊！我小受伤。いらっしゃい。吃个。这个便宜的，喝个白酒好了。吃面包喝白酒，其实有点诡异。気に入ったぞ。さ、行くか。童真会听起来像邪教，还好吧？ありがとうよ。ありがとうよ。看正南交谈可即可输赢啊！输赢然后将会有正常状况下无法获得组长加入同会，找到密码十四的输入密码吧。透过网络游玩班炮创造者或许能获得只在网络上取得的组长。哎呦，没有没有，我没有。キリュウさん、東京にいたんですよね。羨ましいな。噔噔噔！我明明就没有撞到你啊！有没有保险箱的钥匙啊？没有，觉得难过。我好羡慕能给你一万，妈！你说童真现在变多钱了吗？もしもし、もしもし，来呀！しつけがなってね。哪里有？什么？面粉袋？啊！我奈拔刀！可能？拿手枪，哎，我看到，看到这个了，我以为可以撞车。手間取らせよ。枪的那个啊，鱼叉、啊，鱼枪才对。もしもし、わしじゃ。わしじゃ。然后吃个荞麦面就够了。哈，鱼枪叉人不是啊。再来玩一下好了。哟，キリュウさん。出海打鱼。今回も大量を狙うぜ。要多少才可以玩更上级啊？哦，我要升级是不是？黑市商人，可是我现在还没有遇到黑市商人啊。阿姆斯太郎旋风。旋风炮，啊，他嘞，哎干，
太快了。水母。哎哎，干！射不到。哦呦，干干干干干！跑太快了吧？怎么那么特别的？哎，闪开是哪招？鲨鱼就是白白被它咬，哎，好烦哦。设计一次就赚20000多哎！也同社会之前那个光头老板会介绍黑市商人给我认识哦。我是被污了，老板付了成本费啊，成本费，不好意思，成本费是什么？还要解帮派任务哦。杀死剂，看来钥匙真的要去找才有。酒馆或者什么？什么都没有哎、欸，走不进去，抱歉。哇，没有人，我却可以进来，真是莫名其妙。要怎么拍它才会有那个啊？才会有奖杯啊？到底要怎么造啊？还是不是这里啊？
讨厌。哎呀，我要买车票。チケット買われますか？片道320円。いな。買。片道チケットを1枚くれ。はい。开始那首歌吗？哎呦，逍遥。小妖眼睛太大了。到底为什么一直叫他公车摇啦？妈妈桑，你有没有看到钥匙啊？キリュウさん、こんなとこまで呼び出しちゃって。小野道夫人，我有三个。いや、いいんだ。南雲くんから聞いたでしょ。はるかちゃんが私の店で働いてたってこと。ああ。はるかについて、あんたが知ってることを話してくれないか。私が初めてはるかちゃんに会ったのは3年前。我累是累，可是我也睡到下午好几点啊。彼女、とても悲しそうな顔で海を見つめてて、今思えば大げさだけど、もし飛び降りでもしたらと思って声をかけた。どこから来たのって。話してすぐ彼女にはどこへも行く当てがないって分かった。こんな田舎に家出してきた女の子がたった一人。私もそのままバイバイっていうわけにはいかなくて。それではバイバイ。宿も決めてないっていうし、思い切ってうちに誘ったの。一晩泊めてみて、何か訳ありだったみたいだけど、やっぱり全然悪い子じゃなかった。それで私、彼女にしばらくうちの店で働かないかって聞いたの。正直私一人で間に合う小さなお店だけど、どうにもほっとけなくてね。その日からはるかちゃんはうちで働くことになった。芸能人だったなんて気取りも全然なくて、本当にいい子で。あいつの素性にもすぐ気がついたってわけか。ええ、でも店に来る町の人たちもみんな気づかないふりしてくれてた。そうしているうちに忠誠没有看到。日に日に原来不是跟他拍哦。でもあの日だけは違った。泣いてたんだと思う。私を見るとすぐ無理に笑顔を作ってたけど、その時もっと詳しく話を聞くべきだった。彼女がこの町から姿を消したのはその翌日だったから。多分はるかはその頃自分の妊娠を知った。それが理由でこの町を離れようと。ええ、私もそう。到底是哪个野男人。
それでハルトの父親は誰なんだ。ごめんなさい。你要问それは私も知らないの。阿妈さん好像是他总一样靠腰。お店にいた時も誰かと付き合っているような素振り見せなかったから。そうか。看来就是一夜情了。心当たりはあるの。確証はないけど、多分。本当か。誰。一体誰なんだ。それは。おーい。松平啊，你来这里干嘛？まさかと思いましたが、やっぱり桐生さんでしたか。你来这里干嘛？ソネヤ。お前どうしてここに？你怎么会在这？妈妈桑，你怎么一脸……それはこっちのセリフだって言いたいところですが、いやね、そこの迎賓館に泊まってるんですよ。初めて来たんですが、坂ばっかりで疲れますね。田舎は。そういう意味じゃねえ。どうして登場会の人間が広島にいるのかって聞いてんだ。半天一怖いな。小弟子。そんないきなり喧嘩腰になられても困るんですが、ね。保证不打死、真的。いわゆる杯交渉ですよ。俺と陽明連合会本家若頭小清水さんとのね。何？おっしゃりたいことはわかります。格が合わないってんでしょ。確かにただの直系組長でしかない俺と広島のナンバー2とでは釣り合いが取れない。本来なら堂島会長が陽明連合会のクルス会長と直接杯を交わすとこなんですが、あいにく六代目は殺に捕まっちまってる。なら、なんでお前が出てくる。俺はね、四代目今菅井会長代行から登場会の後目と見られているんですよ。お前が登場会の後目だと。是不觉得小栗旬帅？小清水も陽明連合会の後目です。そういう意味じゃ、俺と小清水が五分で杯交わす理屈にはなる。我们想当七代目吗？お気に召さないようですね。なんなら四代目が復帰して。代わりに杯交わしますか。俺は別に構いませんよ。どうも俺たち三田孝子比較帅。何か縁があるようですし。縁。こんなとこでばったり会うってのもそうですが。知道啊，就。あんたが一緒に連れているのは、俺の前の女だ。何？久しぶりだな。久しぶりだね。清美。戻ってきてたんだな、国に。お前が消えた後、ずいぶん探したりもしたんだが、まあ、こうして無事が確認できた。感觉是个恐怖情人ね。不要碰我们妈妈桑。おっと、そろそろ宿に戻らねえと。小心告你性骚扰哦。それじゃあ四代目、失礼します。好像要上厕所的姿势哦，那不是准备蹲下去的姿势吗？あいつと何かあったみたい。不过童生跟真岛就不是真人剑魔啊。あんたの過去まで詮索する気はない。二次元比较帅或比较漂亮也是理所当然的事情。だが、どうやら。日を改めた方が你说やらないかな那种吗？いや、いいんだ。我想问敬礼那么奇怪。キリュウさん，这只是还你帮我照顾摇人的情而已。やらないか。呜呼。你受够洗白之容了？那叫什么呀？一体誰なら、そのソメヤいう男は。南雲要疯了。清美ママ言うたら、東京に行っとったんじゃろ。言葉もすっかり東京弁じゃし。その時付き合うちょった男じゃないかの。ひょっとして
昔の旦那とか。踊り、キヨちゃんがバツイチ言うんか。そんなわけあるかい。開始要死。当たり前じゃい。清美言うたら踊り、清純な美女言うみじゃけんの。清純な美女だって結婚くらいしますよ。それよりバツイチだといろいろ納得いくじゃないですか。いい年した女性が故郷に一人戻ってきてスナックやってる理由。違う。ただキヨちゃんみたいな綺麗な子には東京みたいな汚れた時に人生が合わんかっただけじゃ。そういえば赤ん坊の面倒を見るのもうまかったのねえ、キリュウの兄貴。是啊。え？ああ、確かに上手だな。怎样？你有处女情节哦？子供もいるんじゃないですか？バカだれ！ええ女っちゅうは赤ん坊がおらんでも赤ん坊の世話もお前ことじゃん。あー、好可憐。干他屁事啊。あんましかばち垂れるとぶち殺すな。まだそうと決まったわけじゃねえだろうが。あまり外野が騒ぐんじゃねえよ。あ、兄貴。そら、そうじゃけど、落ち着けんわ。真的、一定是過度美化。相手が極道じゃ言うなら、なおさらですわ。大変じゃ。吓死、開始吓死。いいのじゃねえか。なんなら、キヨちゃんが、キヨちゃんがさらわれた。何？え？这决定是你皮卡丘，什么皮卡丘啊？それは一体どういうことじゃ。さっきキヨちゃんとスナックにおったらいきなりヤクザが来よって。刚犯野跑来的时候，我还以为他被揍了。車に乗せよったんじゃ。じゃけ、わしが止めに入ったんじゃが、めたくそに殴ってきよってからに。こうしたらキヨちゃん、心配せんでいいから言うて。ほいでおめおめと逃げてきよったんか。他又不是黑道。他来搬救兵啊，他来找同三头。俺の腕の一本や日本。おられててもキヨちゃんを守ったらんかい。かしら、いかんて、怪我人ですけ。お、原来这被揍了。不是我的错觉。陽明連合会か。いや、多分東京もんじゃ。若い人じゃ。ソメヤか。やっぱり、清美ママとなんか関係あるんすかね。又不是每个人的血量都跟你一样多，真的。待て、南雲、どこに行くつもりだ。我拼去。決まっとる。キヨちゃん、助けに行くんじゃ。その染谷いう男は山の上の迎賓館に泊まっとるんでしょう。登場会をなめるな。お前が行ってどうにかなる相手じゃない。止めんといてつかさい。こればっかりは兄貴の命令でも聞けませんけ。そうじゃ、頭だけじゃのうてわしらみんな命張る覚悟あります。自強眼。清美さんは。那我们那个牡丹酒的那个字怎么办？どうよ、東京門に舐めた真似されて黙っちょれんわい。ソメヤは陽明連合会の本家の客人だぞ。そこにお前らが乗り込んでいったら。縁故詰めさせられる程度じゃ済まない。最悪広瀬一家は取り潰した。親分にも迷惑がかかる。我只能说童生你有资格讲这种话吗？じゃったらわしは破門してもらいます。それじゃったらもう広瀬一家とも関係ないですけど、惚れた女一人守れんで、なんか極道じゃ。你是在呛我们童生喽？靠腰。まったく。呆れるくらいバカな奴らだな。你在呛我们童生喽？なんとでも言うてつかさいや。ほいでも、わしらはいかんといけんのんじゃ。就目前所知、能保護自己心愛的女人就只有真道無郎啊。だが、嫌いとは言っていない。え？陽明連合会傘下の広瀬一家が動けば問題になる。だったら。我的意思是、我去、真的。組に関係ない。我去当工具人就够了。違うか。いや、
兄貴が無事強いのは分かっちゃいます。じゃけど、なんぼなんでも、たった一人で行くんは無謀すぎるで。おいおい、さっきから何ごちゃごちゃ話してんだよ。おやさん、おったんですか？存在感超低。要はさ、おめえらが広瀬一家の人間だってバレなきゃいいんだろ？そら、そうですがの。要变装吗？だったら絶対にバレねえ。いい手がある。要做什么？加个胡子吗？これ。靠腰，这歹徒吧？覆面。なんか泥棒みたいだな。おやさん、なんで小顔なもん持ってるの？昔はこれかぶってムカつくやつを殴ってたもんだ。本家のやつとかバンバンな。全然バレなかったよ。ほいじゃけど、そがなことする人、おやさんの他に何人もおらんでしょうが。ほとんどバレとったんじゃ。ほいじゃこれ、兄貴の分です。还好我的是黑的。いや、俺は必要ないだろうが。何言ってんすか。原来是陪队，这有点像。出入りしてることは陽明連合会に知れてんすから。女装更。兄貴の顔が割れたら。一緒にいるのが俺らだってバレちゃうじゃないですか。じゃあ、それ言えわ。しかし。兄貴。南云跟那个，基本上这几个小弟都是，也都是真人建模啊。わかったよ。为什么只有我是一条线？其他人的都像充气娃娃的脸。じゃあ、俺はそろそろ戻るから、あとはよろしく。でかしら、どういう作戦で行くんすか？你们真的要戴头套吗？そうじゃの。あ、確か迎賓館のパンフレットがあったはずじゃ。洪生博士吧。ちょっと持ってきますわ。これです。これが迎賓館の見取り図です。藤原龍也、没错啊。迎賓館はもともと岩見造船に船を買いに来るお客のために建てられたんですわ。充气娃娃什么？就很像啊。看不懂呢。然后呢？是啊，自己到时候再开就好了。一階はロビー、二階から三階までが客室エリア、四階にレストランと大浴場があります。五階は VIP、那看来就是在五楼了。専用みたいですわ。広いな。一定是 VIP 啊，跟会客室那边吧，五楼吧。每一间都清掉就好，真的。登場会の連中に捕まっちゃいますよ。五楼啦。よし、キヨちゃん救出作戦はこうじゃ。まず全員で正面玄関から突入。奥の階段に着いたら、二階に上がって二手に分かれて客室をしらみつぶしに探すんじゃ。二刀去按人家。ユータは右回り。门铃。わしとキリュウの兄貴は左回りじゃ。2階におらんかったら、そのまま3階へ行き、同じように探す。途中でキヨちゃんを見つけたら、すぐにわしの電話を鳴らせ。そしたら、一斉に正面玄関に戻って、車でトンズラじゃ。お前ら、準備はええか？为什么2楼跟3楼没有电梯呀？血がたぎってきたで。兄貴、準備はええですか？走啊。準備好了。ああ、行こう。よっしゃ、キヨちゃん、今行くで。おお、他们没有、只有我。觉得被骗。看他们这么大，我一定是，一定是去 VIP 啊。靠腰抢银行哦！おら！正義の味方ご一行様の到着じゃ！看，还好童生没有露嘴巴。看，
长太好笑了吧？干，这是来抢银行的哎！啊，你们怎么不去打别人呢、啊？为什么都在打我、啊？離せ！好死啊！他们怎么不会掉东西啊？不好意思，要开门。这一带都不用人。开门呢？カシラ、それじゃあわしらは麦当劳欢乐颂。没有人被我们吓死吗？为什么是他被他们包场了？可以拿床吗？但我以为是拿电话，结果竟然是拿桌子啊！你这带拿桌子还跑那么快、欸？抱歉，抱歉，我这样出不去，干，卡住。哇哇哇！这沙发太会飞了吧！垃圾桶。カシラ、こっちにはいませんでした。キヨちゃん、大闹人家饭店。ここにはおらんかったか。怎么我很胖？次行くぞ。我只是拿东西过不去哦。啊，我东西都不见了。頼むぞ。頼むぞ。还不如穿道夫装，真的。小野寺。到整个饭店都是、欸，话不能拿、喔。他、啊、怎么就直接倒了？
そうか。一体どこにキヨちゃんもらっちゃう。今ソズビープルーム染谷という男を捕まえて直接聞き出すしかなさそう。守護偉大的英雄来惩罚你们了。染谷が大浴場にいるようです。怎么我们要闯进大浴场吗？探しましょう。我以为是饭店老板呢。ここは任せて染めよう。兄貴。頼んだ。頼む。啊！开始要被打扁啦。拿不动。这里可以进去吗？那我进去啊，干！我要拿拖板车干。掉了啦吼！也要洗温泉。靠腰用锁链康尼，干怎么都是肌肉棒子啊？说咩啊嘞？我在这洗头。哦，不是。人家还没洗干净就把人家丢进去。哦，走开，走开，走开。人太多了啦！你要挂嘞！哇！
我干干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 ，等一下，差点死掉。哈纳西，这家伙猛啊！加加 ，MRG， 哦 ，MR Ghost， 谢谢追随。快抢尾刀，傻小。阿尼基，ソメヤいう男、おらんですの。あん中はまだ見とらんの。桑拿。たまらんの、よりによってなんちゅう場所じゃ。もう行け。じっとして。我会要在桑拿里面打吧。お、おい。はい。白痴哦。あ、なんじゃこれ。わるはなくも。一体何のつもりじゃ。違うで。白痴哦。なんで、バカたれ。もう遅いわ。既然你看到，就只好把你烧了。Hello。あれあれ、キリュウさんじゃないですか。哎，小栗旬你好。ソメヤ。さすがに今度は偶然ってわけじゃないですよね。つうかその格好、熱くありません？会不会是搞笑而已？清美ママは無事だろうな。彼女どこにあった？まさか四代目ともあろうお方が女一人のためにこんな無茶やらかすなんてね。噂通りの人で嬉しいですよ。嬉しいですよ。彼女はどこだと聞いている。答えた方が身のためだ。喂，你好，告诉我餐厅在哪？我的血有点少。やる気ってわけですか？还好他把小孩吓哭了，好不好？ですが、あいにく俺にその気はありませんよ。何？何？奇襲を受けた時点でこっちの不利ですから、あんたと真っ向からやり合うようなバカはしない。俺はね、確実に勝てる時だけ戦ってのし上がってきた男なんですよ。ただ単に臆病なだけにも聞こえるがな。それ应该一直冒汗吗？有啊。早がてんしないでください。是因为不想太咬人是吧？靠别。まだ負けたとは言ってませんよ。ん？よく言うじゃないですか。逃げるか勝ちって。あ。てめえ。阿汤。哇，把水当烟雾弹呢。逃がすか。童生看到不该看的，最好这么快啦！马蹄，哎，撞墙！四代目を求めしろ。肥子，好多肥子！怎么你还在啊？那我知道啊。哦，可是我刚刚是不是说好烫啊？哎，你们不能这样啊！哎，等一下，等一下，等一下，差点又要死了。干，我现在是救急热血，不能吃。就是有一个我要点，忘记了。
战斗技能吧。双重垫步，嗯，在哪里啊？连段速度提升哦，干，没有那个，干哦，吃个木内便当，再吃个营养均衡便当，综合寿，哎、欸，综合寿司，我有这么饱，干，都80了，哦，因为我吃了两个。唐岛之龙不杀人，唐岛之龙不杀人，然后我要用个热血。嘿，欸，说好大车轮呢？我想要的是大车轮啊！太多人啦，大哥！看你们一个人用一只手，我就。哇，人太多了吧！会拿食材啊！尾刀哎、欸，干！手指刚好让子弹飞出来，怎样？原来我是帮他抽纸吗？怎么又有胖子啊？兄貴は染屋を追ってください。换浴袍啦！観念しやがれ！まったく、せっかく風呂入ったのに汗だくじゃないですか。こりゃまた入り直さねえと。什么时候穿的内裤？ずいぶん綺麗な体をしているんだな。一个刺青都没有。今時炭なんか入れてちゃ仕事になりませんよ。何？ヤクザが肩業としてあぶぐぜにせしめてた時代とは違って、今は真っ当なしのぎに手出した方がよっぽど安全で何より儲かる。そう、可恶よ、穿内裤。教わりました。炭は脅しのために入れるもんじゃねえ。己の生き方を背中で示すために入れるんだ。それ就是世代代沟。背中に憧れるってやつですか。赌神。夢だな。夢だと。現実はもっとシビアなんです。結局親が子に求めるのはどれだけ組織に貢献できるかでしょ。今じゃ入れ墨なんて入れない方がしのぎになるわけですから。これが極道として正しい姿なんですよ。
身体挺干净的吗？现在怎样？